トボル川は、カザフスタンのコスタ内州、および、ロシアのクルガン州とチュメニ州を流れる川である。エルキシ川の左支流で、最終的には、オビ川を経て、北極海へ流れる。主な支流にウイ川、ウバガン川、イセチ川、トゥラ川、タブダ川がある。トボリ川とも表記される。ウラルサン無役南部の登録、カザフスタンとロシアの国境付近に発し、北東へ、 トゥルガイ高原を流れる。ダムを7つ過ぎ、カザフスタン北部のルードヌイの町の付近で、西シベリア低地に入り、広い過酷を蛇行する。ロシア領を流れて、トボリスクでエルティシ川に合流する。流域の氾濫源には、三日月湖など2万以上の湖がある。川の長さは1 5 9 1トルで、流域面積は42万6000平方キロメートルに及ぶ。 川の下流は10月末から11月頃に凍結し、上流は11月中に凍結する。氷が溶けるのは4月後半から5月にかけてであるが、大量の雪解け水や氷により増水し洪水が起こる。合流点にあるトボリスクから上流へは 437km に渡り、航行可能である。沿岸の主な町は、下流からトボリスク、ヤルートルフスク、 クルガン、カザフスタンに入りリサコフスク、コスタナイ、ルードヌイがあり、その他、シリュープラ川沿いの中目に、伊勢チ川沿いのエカテリンブルクがある。トボル川は、ロシア人到来前のシビルハンコクにおいては、オビ川、エルキシ川、エシム川に、並び重要な河川であった。ありがとうございます。